や、この前左、この前両方なってたけど、ひどかったのは左、今も両方なってるけど、ひどいのは右両方なってるけど、左はだいぶ治って、右はいくよ、こう下が内臓が黒くなってるからさ、ちょっとあれだけど、右のアウトの方は間違えた、左はだいぶ治ったけど、あれ髪が長いから、右が、うん、シェイク行かない、でも持ってるもん、持って薬、うん、どうせ行ったところで前回と一緒なんだもんどうせ前回のやつと一緒だから、薬持ってるし、それやればいい、同じの使った、この間行った、ねー、ついてない、なのかな、わかんないんだよね、首かゆくて、かいたら赤くなっちゃった首が引かない、今日そう起きた時にかゆいなっていうので起きたんだよね、もう最悪な目覚めだった今日最悪な目覚めだったね、かゆいと思って、なんか足とかが、足とか首が最悪な、前もさ、こうなった時さ、舞台期間中に物もらいにめっちゃかゆくて、首とかがアレルギーなのかな、わかんない、でもその時物もらいって言われたからさ、目だけしか見てない、回ってなかったからあれだけど、そんなにひどくなかったから、かゆみはその時は、いや目はね、そこまで言うほど痒くないんだよね、痒っちゃ痒いけど言うほどみたいな違和感がある、痛くもないし、それが合わないとか違うんだよね、これはね、同時ぐらいに出たんだよね、いつもそうなんだけど、痒みが出る、それが合わないとか特にないね、だから今日はちょっと短め、いや本当は長くしようと思ったんだけど、1時間ちょいぐらいできたらいいなと思ってたけど、いや無理だと思って、これこの状態でちょっといや別にやると思えばできたけど、こんなこの目の状態でしたくないなと思って、ちょっと短めね、いや最近ずっと短かったからさ、配信がしようと思ってたんですけど、まあいいですわサロメちゃん
昨日見た配信、昨日めっちゃ虫が出てきた今日も後で見る。20時からだよね、配信待ってる。じゃあ他にまだしないといけないことあるから、それやりながら明日の準備とかね。ひなこちゃん東京ドームが配信そうなんでした。そう、え、そうなの。ほ、そう、それそれね、本当はね、そう、私も出たかったんですけど、まあイベントがあるってことで出れないっていう。まあでもどっちも出たかったからね、仕方ないんですよ。まあ仕方ない。そう、明日そうイベントがあるからそっち出れないんだよね。めちゃくちゃ出たかったけど、そうイベントの方が先に決まってたから。そう、出れなかった。絶対楽しいじゃんそりゃいい配信。そう、違う日だったら出れたんだけどね。まあ仕方ないよね、それはイベント優先なんで好きに決まってるしね、仕方ない。さっき目指せさせてもう撮ったかな、時間5時間だった。後で目薬さそう、配信終わったら。首かゆくて書きたくなっちゃうんだよね。ダメだって分かってるけど荒れちゃうから。一人ね、一人なってた、起きたら。今日は写真、あ、でもね、そう、さっき撮っといたんだよね、ちょっと面白かったから自分の目がだから一重な状態では撮ってないけど、でも前回のがひどくて、春が、今回のがまだマシなんだけど、まだって感じだけど。そう、前回の時そうめっちゃ腫れてたからさあの動物の森集まるよ、動物の森。動物の森のさ、あの蜂に刺された時の目みたいって言われて確かにいいと思ってそう、何人かに言われたメンバー確かにいいと思って。そんなに腫れてた。でもね、だいぶ治った。この公演が始まる前には治ったけど、もう腫れてた状態ではあったんだけど、まあ少し治ってた。朝よりかはだいぶマシみたいな状態で一戦は、その日に声乗ったから1公演目やってて、2公演目にはだいぶ治ってたけど、まあ腫れてるっちゃ腫れてるみたいな。え、本当に一人だったの腫れすぎて。アレルギーか分かんないけどね。え、本当に一重だったんだよ、本当に。あのね、その時左目がなってたんだけど、そう、目開けようとしても全然開かなくて、腫れてるからね、そう、開かなくて一重で、そう、開くのは開くけどみたいな。今のこの眉毛なんか若干一重だけどさ、二重線あるけどみたいな状態じゃん、今。これが全く線がない状態で、
食品アレルギー多分ないと思うけど、わかんないよ。アレルギーって急に出たりするからさ。あの調べたこともない猫と花粉しか調べたことなくて、でもその2つはそうなんかもう絶対そうだろうなと思ったから調べたんで、それが調べたこと。そうなんだよね。そう、猫の調べた時に他のやつも調べますかって言われたけど、そうなんか全体的に意外とするんだよねやめといた。だから痛くはないね。めっちゃ聞かれるんだけどさ、痛そうって。全く痛くないんだよね。皮膚が痒くもないし、ちょい痒いぐらい。他の首とか足とかの方が痒い。ヘアクロアレル、いや違うと思う。前なったのがその全然あの関係ないっていうか、その日前日とかに染めたわけでもないみたいな。そう、昨日1ヶ月ぶりとかに染めたから、そうあんま関係ないと思う。それだったら眼鏡かける、あ眼鏡ってかけるコンタクト、さすがに早く外したい基準に向かっても絶対あの笑ってもいただいても多分つけないですね。ドクロの眼帯ドクロの眼帯ってやばいじゃん。切ってもらったけど、もうちょい短くしたいな。あとちょっとだけ伸びたら切ろう。この違う、昨日か切ってもらったけど少しだけ、もうちょい短くしたい。あと何ミリか、ちょい切ろう。今度なんかちゃんとね線量計、いや多分それはね違うんだよね。前本当に最近なって、いつだっけなあれ、なん舞台期間中にいつだっけあれ1週間半ぐらい前かな、うんそのぐらいになって、その時全然何も染めてなかったよ別に。 なんかやってないし、髪の毛のカラーもしてないし、なんかそういう染料系、なんかそのまつげパーマもそのぐらいじゃないし、やったの舞台の前ぐらいにやって、始まる前にやって、そう被ってないんだよね。そのなんか染めたそう、あんま関係ないと思う。染めてる時期よりちょっと暗いもん、時期はちょっと明るく、これは授業日ちょっと明るいぐらいだと思う。ちょっと明るいとも授業日真っ黒じゃないんだよね。これ配信だと見えるかもだけど、そう真っ黒じゃない、茶色、だいぶ暗めの茶色って感じ。黒じゃない、暗めの茶色だから、授業って感じじゃないかも直接見たら。黒じゃない、黒はしない、黒に黒染め絶対したくないカラー、次のカラーにすごい影響出ちゃうから、絶対黒にはしない、黒染めはしないですね。
真っ黒にはしないんですけど、地毛がそもそも真っ黒じゃないからしない、地毛より暗い色にはしないつもり。真っ黒じゃないんですよ。その画面越しだとちょっと分かんないけど、どう見えるか。黒染めしたくないかな、黒黒黒には、真っ黒には。そう、黒、地毛より黒色はちょっとあんまりみたいな。そう、次の色にも影響出ちゃうしね、カラーにも。ヨガさん、チームメイトになってからめっちゃ変わって、チームメイトになってから、チームメイトになる前知ってるよ。知らないでしょ。あ、55分ありがとう。じゃあ今日はランキングですぐ終わりますね。じゃあどこだ、13位、ちょっと待って、13位、まぼろいさんありがとうございます。12位、本、ごめん充電が。12位から今12位続き読みますね。12位、本校のアルマとマクミは大丈夫ですか。京川さんありがとうございます。11位、あきひこさんありがとうございます。10位、バトニーさんありがとうございます。9位、ナスカルアットマークタムタムさんありがとうございます。8位、まさむねさんありがとうございます。7位、プッチーニさんありがとうございます。6位、WYアットマークかけの守護神さんありがとうございます。5位、ジョークスノーさんありがとうございます。4位、筋肉愛好家さんありがとうございます。3位、にゃこさんありがとうございます。2位、としのりさんありがとうございます。そして1位が風とみとさんありがとうございます。ありがとう、ありがとうございました。と、明日の配信も23時台にしようと思ってます。充電いや、配信始める前に充電少なくってさ、そう、刺そうと思って、充電器刺そうと思って、充電しようと思って、そのこの線だけ持ってきてさ、コード、あの、刺すの忘れてた。忘れてた。じゃあそろそろ終わろうかな。そう、私は充電なくって充電器刺そうと思ってたのに忘れてましたね。じゃあそろそろ終わりたいと思います。ちょっと今日は目がやばいから。明日はちょっと今日より長めにできたらなとは思うけど、まあ、帰ってくる時間によるね、イベントの後だから。じゃあ明日も23時台に配信します。じゃあ、 ありがとうございました。おやすみなさい、バイバイ、また明日、おやすみ、バイバイ。